おはようございます。モクさん、おはようございます。アレリア、今日はいい天気です。カツさん、まだ台風の影響で、暑くはないんですけど気温は高いですね。今日は青空ですね。青空です。はい、ガッデムさん、マユちゃん、ルルさん、カズさん、ウコさん、おはようございます。おはようございます。皆さんお元気でしょうか。今日は土曜日ですね。土曜日です。今日ですね、久しぶりに秘密の森を行ったんですね。秘密の森で放送しようと思ったんですけど、やはりまだ蚊がたくさんいましてね、これは大変だということで急遽またここに戻りました。まだ当分はですね、秘密の森では放送できませんね。蚊が多すぎました。さくらさん、Mさん、おはようございます。バランスが難しくてですね、この、ノートパソコンをですね、この、台の上に置いてるんですが、それが不安定なとこなので途中で、落ちるかもしれません。元カレさん、おはようございます。星さん、おはようございます。ゆうさん、おはようございます。アイポンさん、おはようございます。おいしさん、おはようございます。今日のタイトルはですね、今日のタイトル、悔い改めることは感謝すること、悔い改めることは感謝することですということです。昨日はですね、許すことということでしたけれども、今はですね、来週の水曜日がヨムキプールということで、ヨムキプールは大食材日ということで、景気の日でを表すと思われています。そういうわけでイスラエルの人たちはこのロシュハシャナからヨムキプールの10日間悔い改める時だそうです。太郎さん、澄み渡る青空がリバイバルの予感を感じさせます。アメン。そうです、青空はですね、天国を表します。あ、皆さん、あっちちょっとですね、山が見えましたよ。皆さん見えるかな、あっちの方に、あっちの方に山が見えますね。大山かもしれません。そうですね、大山が見えます。おはようございます。もうちょっと見えるところに行きましょうか、ね、あっち行くと、山が見えるかもしれません。そのバイクはキューちゃんのバイクですか。はい、私のバイクですが、ちょっと壊れてきました。今日は修理しなきゃいけないかもしれません。ここから少し山が見えるかもしれません。あ、見えましたね。山見えますか。右の方が丹沢山塊、丹沢ですね。そして左のちょっと、ここは見えにくいですけど、ちょっと出っ張ったとこ、あれが大山ですね。大山です。山が見えたでしょうか。
大山も丹沢山会ですか。そうですか、大山も丹沢山会、はい、納豆さんおはようございます。そういうわけで、今日はですね、その悔い改めの一つ、今日の悔い改めは感謝しないことを悔い改め、感謝しようというタイトルですね。皆さん、私たちはイエス様を信じて、神様を信じるようになりました。イエス様を信じてですね、私たちはイエス様を信じて、イエス様を信じて、救われました。イエス様と関係を持つようになった、神様と関係を持つようになった、まあ、それが信仰と言えるでしょう。そして、大事なことはですね、その どういう関係かということですね。神様と私たちの関係がどういう関係かということです。太郎さん、天の行いがこの地でも行われるよう、御心ですね、天の御心がこの地でも行われるよう、神のしもべとして私たちが生きることができるよう、今日も祈りたいと思います。アメン。皆さんがですね、どこかの家に食事に呼ばれたとします。そして皆さんが食事をするときにですね、いただきますと言いませんか。誰かに招待されたり、誰かの家で食事をするときにはですね、いただきますって言って食事をしますよね。それは食事を提供してくれた方に対する感謝です。それと同じように私たちは日々自宅でも、もし親がですね、親が食事をこう出してくれたら、いただきますって日本人は言います。まあ、昔はですね、お百姓さんとか、お百姓さんに感謝したりしました。でも基本的には食事を提供してくれる人に感謝をすると思います。それはいいことだと思います。しかし私たちはもちろん親に感謝をするべきですが、同時に私たちと神様の関係、それは神様が私たちを養ってくれている、私たちを生かしてくれている、それが人間と神様との関係です。私たちは神様に生かされて生きているということを決して忘れてはいけません。私たちが祈るときに、まず一番の祈りは感謝ではないでしょうか。私たちは絶えず感謝を捧げる必要があると思います。カズさん、いつも食事をする前にお祈りをして、2歳の娘もアメンと言ってくれてます。アメン、素晴らしい。2歳の子供もアメンと言えるんですね。ケンゴさん、おはようございます。ですから私たちは絶えず祈ります。絶えず祈るということは、絶えず感謝するということです。すべてのことを感謝することです。嫌なことがある、辛いことがある、私たちは往々にしてですね、感謝しないで、むしろ愚痴を言ってしまうものです。ああ嫌だ、ああ面倒くさい、ああどうしてこんな嫌なことがあるんだろう。私たちはですね、いろんな、自分の状況の中で辛いことがあると、感謝しにくくなります、ね、感謝しないで愚痴を言ったり、怪我仕事を言ったりします。それは、よくありません。私たちは、絶えず、まあ、悪いことがあったとしても、悪いことがあったとしても、そこの悪いことによって私たちはネガティブになるのではなくて、その悪いことの背景に、そのいろんなことの背景に変わらない神様の愛があります。私たちは一時的にサタンにひどいことをされます。人の罪によってひどいことをされるかもしれません。しかしだからといって神の愛が変わるわけではありません。いつでも
ね、いつでも太陽がいつも輝いているように神の愛は輝いています。雲があって太陽の日が、遮断されたとしても、雲があって雨が降ったとしても太陽は変わらないのです。それと同じように私たちの人生で、いろんなことがあります。しかし神の愛は変わりません。農家さん、私も食事ができること、日々の糧を神様に感謝できるようになりました。アメン。カズさん、先月からキリスト教の幼稚園に入れて正解でした。感謝です。良かったですね。それは良かったです。そういうわけで私たちは、イエス・キリストを通して神と和解しました。そういうわけで私たちは、いつも神様に感謝を捧げようではないでしょうか。節子さん、おはようございます。いつも神様に感謝しようではないでしょうか。絶えず感謝をする。私たちは感謝しすぎるということはありません。もう本当にですね、心からいろんなことを感謝していいと思います。ぜひ皆さん、私たちは神との関係の中でもっともっと神様は私たちを愛し、私たちは祝福したいと思っておられます。神様は私たちをもっともっと祝福したいと願っておられます。ということはですね、もっともっと私たちが感謝すればするほど、感謝すればするほど祝福が来るということになります。ルルさん、イエス様の愛が変わらないって安心ですね。私たちのその態度に応じて、私たちの態度に応じて神様は私たちを取り扱うでしょう。もし私たちが感謝をしないで愚痴を言ってたら、神様は祝福が、減るのではないかと思います。それは不当なことではなく、まあ当然なことではないでしょうか。人間関係でもそういうことが言えるでしょ。人間関係でも感謝しない人にですね、何かよくしにくいのではないかと思います。感謝する人にはもっともっといろいろやってあげたくなるのではないでしょうか。もちろん神様は悪い人にも良い方ですから、感謝しないから何もしない方ではありません。感謝しなくても神様はいろんなことをしてくれます。しかし感謝すればなおさら神様はもっともっと祝福してくれるのではないでしょうか。私たちは感謝が足りないのではないかと私は思います。私もですね、感謝してるつもりですけど、特に朝ですね、朝起きた時にちょっとですね、私たちは霊的に不安定な時が多いのではないでしょうか。朝起きた時に私たちは心がですね、ちょっとですね、いろんな思いがある場合があると思います。ですから朝起きた時にまず感謝のお祈りをすることが大事かなと思います。朝起きた時髪の毛が乱れていたり、朝起きた時ねパジャマ着てますから、身だしなみを整えて、顔を洗って歯を磨いて髪の毛を解くように、まあ男性だったら髭を剃ります。私たちは起きた時に心を整える必要があります。その乱れた心を朝の祈りで、感謝の祈りで、神様に対して心を整える、それが朝の祈りです。そして神様との関係をもう一度整えて一日を始めるといいと思います。そういう意味で寝てる時と起きてる時の心の状態、寝てる時と起きてる時の心の状態、
起きるというのはやはり霊的に目を覚ますということを表すような気がします。寝てる時というのは霊的にですね、霊的に寝ている、つまり信仰的じゃないような、そういうイメージがあります。ですから起きた時にはあまり信仰的じゃないような感じがします。ですから目を覚ます、その時に信仰的になる、起きる時、起きるというのは信仰的になることを表すのではないかと思います。まあその軽挙の話によるとですね、クリシャが寝てる、クリシャが死んでるというのを寝てるというふうに言います。イエス様はおっしゃいました。目を覚まして祈っていなさい、目を覚まして祈っていなさいと言います。ですからそういう意味では私たちは目を覚ましているというのは信仰的でいなさいということではないでしょう。信仰的にいる、それが目を覚ましている。信仰的じゃなければ寝ている、寝ているということではないかなと思います。はい、それではですね、ちょっと早いかな、ちょっと早いかもしれませんが、明石タイム行きましょう。イエス様を信じて、イエス様を信じて、感謝できるようになってきた証。以前は不平不満だったけれども、イエス様を信じて、イエス様に感謝するようになった証。十字架に感謝できるようになった証。日々の生活で、衣食で満ちたり、衣食で感謝できるようになった証。スタート。太郎さん、朝目覚めてからイエス様にお祈りします。世界中の人々が分け隔てなく神様に愛されますように。タカさん、起きたので目覚めました。毎日子供部屋からこの放送で学んでいます。アメン。ルーさん、イエス様を信じてお祈りしてお願いしたら助けてくださいました。感謝してもしきれません。昨日問題が解決しました。よかったですね。アメン、アメン。一度お祈りしても叶えられなくても決して失望してはいけません。失望しないで祈り続けなさいとイエス様は言われました。失望しないで祈り続ける、それが信仰です。それが信仰です。良い時も悪い時も感謝すること。最近悩みが多かったがこの放送で元気が出たアンジェさん、アメン。素晴らしい。良い時も悪い時も変わらない神様に変わらない賛美を、感謝と賛美を捧げましょう。私たちは神様が本当に私たちを愛し、よくしてくださることを信じましょう。自分はイスラム教徒ですがクリスチャンと仲良くなりました。あ、よかったですね。太郎さん、昨日も神様から私の郵便局の口座に振り込みがありました。助かりました。アーメン。よかったですね。岡さん、イエス様をもっと知りたい、そう思いました。素晴らしいです。それは素晴らしいことです。私たちはもっともっとイエス様を知るべきです。イエス様の素晴らしさ、
イエス様の愛を知るべきです。アメン。Qさんはイエス様をどのくらい知っていますか。アンジュさん、そうですね、イエス様のことを伝道したいぐらい知っています。イエス様のことを皆さんにもう伝えたくて、毎日伝道しているぐらいイエス様を知っています。しかしもっともっと知りたいのですね、もっともっとイエス様を知りたいです。イエス様に祈り続けたらおいら韓国が好きになってきた。素晴らしい、私は本当にそう思います、ね、イエス様を信じると敵意がなくなって、罪が許されて、韓国を愛せるようになります。そして本当に皆さん、ここ大事なポイントですよ。イエス様を信じると本当に日本を愛するようになります。イエス様を信じなくて日本を愛しているように愛していると思っている方もいるかもしれません。でもそれは自己愛なんですね、自己愛で日本を愛するか、神の愛で日本を愛するか、大違いなんですね。大違いです。ですから多くの人は、自己愛、韓国をもし嫌っているならそれは自己愛で日本を愛していることです。韓国を愛して日本を愛すること、それが本当の愛なんです。日本を愛するなら、自己愛ではなく本当の神の愛で愛することが大事なんです。毛岡さん、食事やきれいな水を飲めること、イエス様に感謝してもしきれないぐらいです。私は以前は偶像崇拝でしたが、本物の神イエス様に感謝できることが本当に嬉しいです。世界中の人々が食べ物やきれいな水がいただけるようにイエス様に祈ります。アメン。太郎さん、キーちゃんの伝道放送ほどありがたいものはありません。生きる糧を与えてくださるこの放送、あと50年続きますように、太郎さんありがとうございます。しかし、イエス様の再臨はもっと短いと思います。そして私、50年を生きるのはちょっと難しいと思います。昔、偶像崇拝をやめても誰かを愛することはできますか。アンジェさん、ですね、恋愛は良くないんです。恋愛は自己愛なんです。むしろ私たちは神の愛で、分け隔てなく隣人を愛すること、分け隔てなく誰かを愛すること、それが本当の神の愛なんですね。無職でもいいんだと開き直ることに成功しました。ありがとうイエス様。そうです、無職でもいいんです。大事なのは仕事があるかないかではないんです。イエス様を知ってるかどうか、イエス様を信じてるかどうか、それが大事なんであって、仕事があるかないか、お金があるかないか、それは、一番大事なことではありません。一番大事なことはイエス様に従ってるかどうか、永遠の命を持ってるかどうか、それが大事なんですね。ユウさん、イエス様を知らない人が多い中で、私がイエス様を知っているということに本当に感謝できます。そうです、今現在、日本では、クリスチャンは稀なんですね。少ない、稀なんです。ですから、今私たちがイエス様を信じれることは奇跡です。奇跡です。お母さん、愛する者に十字架にかけられても、それでも愛し続けたイエス様の、深い愛に応えたいです。アメン。アメン。そうです、イエス様の深い愛に応えたい、イエス様の深い愛に応えたい。私たちの人生は自分のためではなく、イエス様の深い愛に応えること、
イエス様の十字架の愛に応えること、これが人生です。これが人生です。多くの人は自分のために生きていますが、そうではありません。イエス様のために生きる、イエス様のために生きる、それが人生です。人生の本当の人生、多くの人はまだ本当の人生を知りません。自分のために生きるのは本当の人生ではありません。そこにいろんな問題が起きてくるんです。通りさん、この放送見てると増えるとは思えない、クリスチャンが増えるとは思えないということでしょうか。確かに今はですね、クリスチャン増えてないかもしれません。今はクリスチャン増えてないかもしれません。しかし神様は、神様の時に、ある時突然、日本でクリスチャンが増えるような、そういうことをなさると信じます。神様は特別な計画が日本にあって、特別な計画が日本にあって、日本に、素晴らしいことを起こされると信じます。太郎さん、このまま天国へ行きたくなる、ありがたい放送に感謝します。そうですよね、このまま天国に行きたいです。私も天国に早く行きたいですが、しかし、日本のリバイバルのために仕事が残ってると信じます。一日でも早く天国に行きたいと同時に、日本にリバイバルが起きてほしいと思いますので、そのあたりがですね、まあ、ジレンマと言ったらいいでしょうか。そうですね、あ、おはようございます。Qさんはいわゆる黒い牧師服着ないの？黒い牧師服も持ってはいますね。3つぐらい牧師服を持ってますが、ほとんど着ません。なぜ着ないかというと、あまり好きじゃないからですね。イエス様の教えはね、まあ格好ではないよというのがイエス様の教えです。その昔パリサイ人、律法学者たちはこう格好つけたんですね。私は信仰がある。でもイエス様は言いました。ね、それは偽善だよ、見えだよと言いました。牧師服着ちゃいけないってことはないですよ。牧師服を着ちゃいけないということではなくて、その何て言うんでしょうかね、まあ見栄を張ってはいけない、ね、その格好によってその人の権威が決まるわけではないということですね。私たちはイエス様を着る必要がある。聖書によると、イエス・キリストを着なさいということです。イエス・キリストを着なさいというのはどういうことでしょうか。それはイエス様のように、イエス様から学んで、イエス様のように生きなさいということではないでしょうか。または、聖霊に満ち、聖霊様と共に歩みなさいということではないかと思います。それが私たちの服です。霊的な服。私たちの霊的な服、それはイエス様であり聖霊様と言えるでしょう。モーカさん、イエス様の栄光を表す人生になりたい。イエス様の栄光を表す人生になりたい。その通りです。私たちの人生は自分ではないのです。私たちの人生はイエス様なんです。イエス様の栄光を表す、イエス様の香りを放つ、イエス様の香りを放つ、あ、ちょっとですね、これさっき虫除けのスプレーですね。こうやってさっきこうやって虫除けのスプレーをかけましたけど、これ香水ではないんですが、私たちはね、キリストの香りをつけなきゃいけませんね。キリストの香り、それは、どういうことかというと、私たちは、イエス様の教えを
いつも心に思って、イエス様の教えを実行するならば、十字架の話をもしするならば、私たちはキリストの香りを放っています。キリストの香りを放っています。多くの人は罪の香りを放っていますね。罪、自己中の香り、ね、罪の香り、欲の香り、ね、傲慢の香り、高ぶりの香りを放っています。なんかそれはちょっとこう、臭いですね。傲慢の香り、嗅ぎたくないですね。プライドの香り、嗅ぎたくないです。しかし皆さん、イエス様の香りをつけましょう。イエス様の香り、それはかぐわしい香りです。そういうわけで皆さん、私たちは、イエス様との関係の中で感謝という思い、感謝する気持ち、それはですね、例えば、悔い改めるというのはね、悔い改めるというのは、自分の罪を認めること、自分の罪の事実を認めることですよね。事実を認める。私は悪いことをした、悪いことを言った、そういう事実を認めること、それが悔い改めるということです。そして感謝するということも似ています。感謝するというのは、神様が私たちを生かしてくれている、神様が私たちに、養ってくれている、食べ物をくれる、これは事実なんだということです。事実です。神様が私たちを良くしてくれているという事実を認める、これが感謝ではないでしょうか。つまり感謝し、感謝しないということは、感謝しないということは、その事実を認めてないことになるでしょう。ぜひ皆さん、私たちは罪という事実を認め、また、神様に与えられているというその事実を認めましょう。私たちは事実に即した生き方、事実に即した生き方、それが大事だと思います。はい、そういうわけで今日は、感謝することを、感謝するということが、悔い改めて感謝するということが大事だということです。そしてそれは日々のことでもあるということです。私も感謝を忘れてしまうことがあります。すぐに感謝を忘れてしまいます。何か、いろんな出来事の中で何か出来事があると感謝することを忘れてしまうわけですね。なんかその出来事に心を囚われて、何か心配事とかその悩み事に心を奪われて、感謝することを忘れてしまうんです。だからこそと言ったらいいでしょうか。だからこそ絶えず感謝をしないと、いつの間にか感謝しないものになっているということになるでしょう。絶えず感謝をすることによって、いつも神様と自分の関係を正しい位置にする。感謝するというのは神様と人間の正しい関係だということです。親と子供の正しい関係も感謝ですが、神様と人間の関係も、感謝が正しい関係を表します。そして私たちはイエス・キリストを通して神の子供になったんですから、父なる神に感謝することは当然です。ルーさん、アメリカで自分の兄を射殺された男性が法廷で犯人を許し抱きしめた人がいます。その方もクリスチャンでしょうね。私はその記事今朝見ましたけど、
多分クリスチャンだと思いますね。多分クリスチャンだと思います。素晴らしいことですね。素晴らしいことです。その兄を殺された弟が犯人にを抱き、ハグする。素晴らしいです。素晴らしいです。私たちも、本来憎いですね、犯人を許せるようになりたいですね。はい、それではですね、モンクさん、神様から与えられているという真実、ありがたいです。もっと感謝を深めます。許したのですね。多分許したと思います。クリスチャンでないとなかなかそんなことはできないと思いますね。アメリカには素晴らしいクリスチャンがたくさんいますね。アメリカには素晴らしいクリスチャンたくさんいると思います。あやさん、おはようございます。それでは今日の、招き、今日の放送を見て、ああ、私はなんだかんだ感謝してなかったな。なんだかんだ不満ばっかりだったな。もう一度悔い改めて、イエス様を信じて、いつでも感謝する人間になりたい。いつでも、いつでも感謝する人間になりたいと、思う方、アメンと言ってください。アメン。アメン。犬さん、もちろん日本にも素晴らしいクリスチャンはたくさんいます、日本にも素晴らしいクリスチャンたくさんいます。アメン。アメン。アメン。向井さん、アメン。アメン。すべての出来事、神様に感謝します。お母さん、アメン。天のお父様、感謝します。天のお父様、感謝します。私たちは、神様に作られ、神様に救われ、神様に生かされています。それが真実です。真実です。ですから私たちは感謝します。作られたものとして神様に何の言える立場ではありません。私たちはへりくだって、元ちりです。元ちりですから、本当にイエス様感謝します。私たちを本当に、選んでくださり、救ってくださり、生かしてくださり、そして神の子供にしてくださった、なんと寛容で、なんと愛に満ちたお方。私たちはあなたを知ることが許された、あなたを知ることが許されたことを本当に、感謝します。どうぞ今アーメンと言った方々が感謝にあふれますように、感謝に満ちあふれますように。どうぞ、感謝と喜び、感謝と喜びの日々が、続きますように。今日も感謝と喜びで一日を送ります。感謝と喜びで満たしてください。感謝と喜びで満たしてください。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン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 。はい、それでは皆さん、また明日ですね。今晩は放送ないんです。明日の朝10時半一緒に礼拝しましょう。一緒に礼拝して賛美と感謝、賛美と喜びで礼拝しましょう。それでは良い一日を。シャローム。シャローム。シャローム。良い一日を。シャローム。